地域を超えて多くの人々に信仰されている仏教、キリスト教、イスラム教は三大宗教とも呼ばれます。仏教は紀元前5世紀頃インドに生まれた釈迦が説いた教えです。キリスト教は紀元前後パレスチナに生まれたイエスがユダヤ教を発展させた宗教です。イスラム教はアラビア半島に生まれたムハンマドが開いた教えです。三大宗教、仏教、キリスト教、イスラム教、釈迦、イエス、ムハンマド。仏教はインドに生まれた釈迦が説いた教えです。仏教の教えは経典に書かれています。インドでは多神教のヒンドゥー教が広まり、仏教の信仰は弱まってきました。キリスト教はイエスがユダヤ教を発展させた宗教です。礼拝を行う場所が教会です。キリスト教の教えは聖書に書かれています。十字架が宗教的象徴です。聖地はイスラエルにあるエルサレムです。エルサレムはキリスト教、イスラム教、ユダヤ教の聖地です。ローマ帝国が国の宗教としたことでヨーロッパに広がりました。キリスト教はヨーロッパ、南北アメリカ、アフリカ、オセアニア、アジアで信仰されています。イスラム教はアラビア半島に生まれたムハンマドが開いた教えです。イスラム教の礼拝堂がモスクです。イスラム教の聖書はコーラン。アラーを唯一の神とする一神教です。聖地はサウジアラビアのメッカ。最高の聖地とみなされている聖殿がカーバ神殿。アラビア半島、西アジア、北アフリカ、東南アジアで信仰されています。